韓国軍事、日本と比べて不公平。韓国の F-35A 戦闘機の導入条件、韓国議員が見直し求める。日本には技術移転を受けて、ライセンス生産、韓国には性能も保証せず、完成品を導入、米 F-35 次世代ステルス戦闘機。韓国政府が空軍の次期戦闘機として、ステルス性能を持つ F-35、米ロッキード、マーチン社の導入を事実上決めたことについて、27日、日本よりも不利な条件で契約に至る可能性が指摘されるなど、厳しい批判が相次いだ。インジェ議員は、この日、韓国国会内で開催された会議で、ステルス性能は必要で正しい決定だとは思うが、韓国は日本に比べると導入条件が非常に不平等だ。この問題は絶対に見過ごすことができない、と主張した。議員は、韓国は40機すべてを完成した状態で導入するが、日本は4機が完成品、残り38機はライセンス生産を行い、技術移転されるそうだ。これが事実なら追加の話し合いを行ってでも、日本と同じく技術移転を推進していかねばならない、と訴えた。議員は、さらに、特に、完成品として導入された場合、今後、20年は、メンテナンス費用として、20兆ウォン、現在のレートで約1兆9300億円以上が必要になると見込まれるが、これは、ほとんどが、部品などを製造する費用として、日本に支払われるのではないか、とも指摘した。基準、議員も、40機の F-35 を随意契約の形で導入することが決まったが、韓国と日本の軍事面における外交力の差が顕著に現れた。日本は、まだ、開発が完全に終わっていない段階の F-35 を公開入札の形で購入し、米国から武器輸出禁止の解除という恩恵まで受けながら、しかも、最近は、集団的自衛権に対する米国の同意や支援まで勝ち取った。ところが韓国は、同じように F-35 を選んだにもかかわらず、日本とは反対に、米国政府による対外優勝軍事援助、FMS 方式の上に随意契約を行ったため、価格はもちろん、性能も保証されていない、などと指摘した。韓国軍事、日本と比べて不公平。韓国の F-35A 戦闘機の導入条件、韓国議員が見直し求める。日本には技術移転を受けて、ライセンス生産、韓国には性能も保証せず、完成品を導入、米 F-35 次世代ステルス戦闘機。韓国政府が空軍の次期戦闘機として、ステルス性能を持つ F-35、米ロッキード、マーチン社の導入を事実上決めたことについて、27日、日本よりも不利な条件で契約に至る可能性が指摘されるなど、厳しい批判が相次いだ。インジェ議員は、この日、韓国国会内で開催された会議で、ステルス性能は必要で正しい決定だとは思うが、韓国は日本に比べると導入条件が非常に不平等だ。この問題は絶対に見過ごすことができない、と主張した。議員は、韓国は40機すべてを完成した状態で導入するが、日本は4機が完成品、残り38機はライセンス生産を行い、技術移転されるそうだ。これが事実なら追加の話し合いを行ってでも、日本と同じく技術移転を推進していかねばならない、と訴えた。議員は、さらに、特に、完成品として導入された場合、今後、20年は、メンテナンス費用として、20兆ウォン、現在のレートで約1兆9300億円以上が必要になると見込まれるが、これは、ほとんどが、部品などを製造する費用として、日本に支払われるのではないか、とも指摘した。基準、議員も、40機の F-35 を随意契約の形で導入することが決まったが、韓国と日本の軍事面における外交力の差が顕著に現れた。
韓国軍事、日本と比べて不公平。韓国の F-35A 戦闘機の導入条件、韓国議員が見直し求める。日本には技術移転を受けて、ライセンス生産、韓国には性能も保証せず、完成品を導入、米 F-35 次世代ステルス戦闘機。韓国政府が空軍の次期戦闘機としてステルス性能を持つ F-35 米ロッキード、マーチン社の導入を事実上決めたことについて27日、日本よりも不利な条件で契約に至る可能性が指摘されるなど厳しい批判が相次いだ。インジェ議員はこの日、韓国国会内で開催された会議で、ステルス性能は必要で正しい決定だとは思うが、韓国は日本に比べると導入条件が非常に不平等だ。この問題は絶対に見過ごすことができない、と主張した。議員は、韓国は40機すべてを完成した状態で導入するが、日本は4機が完成品、残り38機はライセンス生産を行い、技術移転されるそうだ。これが事実なら追加の話し合いを行ってでも、日本と同じく技術移転を推進していかねばならない、と訴えた。議員は、さらに、特に、完成品として導入された場合、今後、20年は、メンテナンス費用として、20兆ウォン、現在のレートで約1兆9300億円以上が必要になると見込まれるが、これは、ほとんどが、部品などを製造する費用として、日本に支払われるのではないか、とも指摘した。基準、議員も、40機の F-35 を随意契約の形で導入することが決まったが、韓国と日本の軍事面における外交力の差が顕著に現れた。日本は、まだ、開発が完全に終わっていない段階の F-35 を公開入札の形で購入し、米国から武器輸出禁止の解除という恩恵まで受けながら、しかも、最近は集団的自衛権に対する米国の同意や支援まで勝ち取った。ところが韓国は、同じように F-35 を選んだにもかかわらず、日本とは反対に、米国政府による対外優勝軍事援助、FMS 方式の上に随意契約を行ったため、価格はもちろん、性能も保証されていない、などと指摘した。韓国軍事、日本と比べて不公平。韓国の F-35A 戦闘機の導入条件、韓国議員が見直し求める。日本には技術移転を受けて、ライセンス生産、韓国には性能も保証せず、完成品を導入、米 F-35 次世代ステルス戦闘機。韓国政府が空軍の次期戦闘機として、ステルス性能を持つ F-35 米ロッキード、マーチン社の導入を事実上決めたことについて27日、日本よりも不利な条件で契約に至る可能性が指摘されるなど厳しい批判が相次いだ。インジェ議員はこの日、韓国国会内で開催された会議で、ステルス性能は必要で正しい決定だとは思うが、韓国は日本に比べると導入条件が非常に不平等だ。この問題は絶対に見過ごすことができない、と主張した。議員は、韓国は40機すべてを完成した状態で導入するが、日本は4機が完成品、残り38機はライセンス生産を行い、日本に支払われるのではないか、とも指摘した。基準、議員も40機の F-35 を随意契約の形で導入することが決まったが、韓国と日本の軍事面における外交力の差が顕著に現れた。韓国軍事、日本と比べて不公平。韓国の F-35A 戦闘機の導入条件、韓国議員が見直し求める。日本には技術移転を受けてライセンス生産、韓国には性能も保証せず、完成品を導入、米 F-35 次世代ステルス戦闘機。韓国政府が空軍の次期戦闘機としてステルス性能を持つ F-35 米ロッキード、マーチン社の
の導入を、事実上、決めたことについて、27日、日本よりも、不利な条件で、契約に至る可能性が指摘されるなど、厳しい批判が相次いだ。インジェ議員は、この日、韓国国会内で開催された会議で、ステルス性能は、必要で、正しい決定だとは思うが、韓国は、日本に比べると、導入条件が非常に不平等だ。この問題は絶対に見過ごすことができない、と主張した。議員は、韓国は、40機すべてを、完成した状態で導入するが、日本は、4機が完成品、残り38された場合、今後、20年は、メンテナンス費用として、20兆ウォン、現在のレートで約1兆9300億円以上が必要になると見込まれるが、これは、ほとんどが、部品などを製造する費用として、日本に支払われるのではないか、とも指摘した。基準、議員も、40機の F35 を随意契約の形で導入することが決まったが、韓国と日本の軍事面における外交力の差が顕著に現れた。日本は、まだ、開発が完全に終わっていない段階の F35 を公開入札の形で購入し、米国から武器輸出禁止の解除という恩恵まで受けながら、しかも、最近は、集団的自衛権に対する米国の同意や支援まで勝ち取った。ところが韓国は、同じように F35 を選んだにもかかわらず、日本とは反対に、米国政府による対外優勝軍事援助、FMS 方式の上に随意契約を行ったため、価格はもちろん、性能も保証されていない、などと指摘した。韓国軍事、日本と比べて不公平。韓国の F35A 戦闘機の導入条件、韓国議員が見直し求める。日本には技術移転を受けて、ライセンス生産、韓国には性能も保証せず、完成品を導入、米 F35 次世代ステルス戦闘機。韓国政府が空軍の次期戦闘機として、ステルス性能を持つ F35、米ロッキード、マーチン社の導入を事実上決めたことについて、27日、日本よりも不利な条件で契約に至る可能性が指摘されるなど、厳しい批判が相次いだ。インジェ議員は、この日、韓国国会内で開催された会議で、ステルス性能は必要で正しい決定だとは思うが、韓国は日本に比べると導入条件が非常に不平等だ。この問題は絶対に見過ごすことができない、と主張した。議員は、韓国は40機すべてを完成した状態で導入するが、日本は4機が完成品、残り38機はライセンス生産を行い、技術移転されるそうだ。これが事実なら追加の話し合いを行ってでも、日本と同じく技術移転を推進していかねばならない、と訴えた。議員は、さらに、特に、完成品として導入された場合、今後、20年は、メンテナンス費用として、20兆ウォン、現在のレートで約1兆9300億円以上が必要になると見込まれるが、これは、ほとんどが、部品などを製造する費用として、2機は、ライセンス生産を行い、技術移転されるそうだ。これが事実なら追加の話し合いを行ってでも、日本と同じく技術移転を推進していかねばならない、と訴えた。議員は、さらに、特に、完成品として導入された場合、今後、20年は、メンテナンス費用として、20兆ウォン、現在のレートで約1兆9300億円以上が必要になると見込まれるが、これは、ほとんどが、部品などを製造する費用として、日本に支払われるのではないか、とも指摘した。基準、議員も、40機の F35 を随意契約の形で導入することが決まったが、韓国と日本の軍事面における外交力の差が顕著に現れた。日本は、まだ、開発が完全に終わっていない段階の F35 を公開入札の形で購入し、米国から武器輸出禁止の解除という恩恵まで受けながら、しかも、
最近は、集団的自衛権に対する米国の同意や、支援まで勝ち取った。ところが韓国は、同じように、F35 を選んだにもかかわらず、日本とは反対に、米国政府による、対外優勝軍事援助、FMS、方式の上に、随意契約を行ったため、価格はもちろん、性能も保証されていない、などと指摘した。韓国軍事、日本と比べて不公平。韓国の F35A 戦闘機の導入条件、韓国議員が見直し求める。日本には、技術移転を受けて、ライセンス生産、韓国には、性能も保証せず、完成品を導入、米、F35、次世代ステルス戦闘機。韓国政府が、空軍の次期戦闘機として、ステルス性能を持つ、F35、米ロッキード、マーチン社の導入を、事実上、決めたことについて、27日、日本よりも、不利な条件で、契約に至る可能性が指摘されるなど、厳しい批判が相次いだ。インジェ議員は、この日、韓国国会内で開催された会議で、ステルス性能は、必要で、正しい決定だとは思うが、韓国は、日本に比べると、導入条件が非常に不平等だ。この問題は絶対に見過ごすことができない、と主張した。議員は、韓国は、40機すべてを、完成した状態で導入するが、日本は、4機が完成品、残り38機は、ライセンス生産を行い、技術移転されるそうだ。これが事実なら追加の話し合いを行ってでも、日本と同じく技術移転を推進していかねばならない、と訴えた。議員は、さらに、特に、完成品として導入